皆さんこんにちは。藪デッサン講座の藪下です。今日は準備編5として測り棒の使い方についてお話をします。1番、測り棒を使って形の比率を検討する。2番、測り棒を使って傾斜を検討する。デッサンをするときにはモチーフの形の大きさや各部分の大きさの比率、また形の傾斜具合を検討するのに測り棒を使います。藪下は最初は自分の感覚で書き、その後に測り棒で確認します。測り棒も絶対に正しいとは言えませんが、客観的にモチーフの形を知る手助けにはなります。何度か検討しても何かおかしいと思うときは、自分の感覚を優先させても構いません。それでは、測り棒の持ち方から始めましょう。測り棒を使うときの姿勢は、椅子に楽に座り、頭の位置は常に一定に保ちます。測るたびに姿勢や頭の位置が変わると正確には測れませんから気をつけてください。そして腕は肩からまっすぐに伸ばし、測り棒と腕は直角になるようにします。また、測り棒を動かすときは、まっすぐに伸ばした腕全体を肩から動かすようにし、測るときは片目だけを使います。測り棒は垂直にしたり水平にしたりして使います。腕はまっすぐに伸ばし、腕と測り棒を直角にすることを忘れないでください。モチーフの形の比率を測るときには、測り棒はこのように持ちます。親指と薬指と小指は測り棒の手前側に、人差し指と中指は測り棒の向こう側にし、親指のつま先を測り棒に当てて自由にスライドできるように持ちます。それでは実際に立方体をモチーフに測り棒で形の比率を測ってみましょう。測り棒を使う場合はどこか基準になる長さを決めます。ここでは立方体の手前の縦の両線の長さを基準の位置にします。このように腕を伸ばして片目で立方体を見て、立方体の手前の両線と測り棒を重ねます。重なったら親指をスライドさせて両線の長さに合わせます。次にそのまま測り棒を90度回して水平にし、このように立方体の右側面の長さと重ねて、立方体の手前の両線が測り棒のどの位置に来るかを見ます。測り棒の長さが基準の位置ですから、右側面の長さは 0.8 倍くらいとなります。測り棒に目盛りが打ってあるわけではないですから、0.8 倍という数字は目測で割り出してください。同じように、今度は立方体の左側面の長さと重ねて、立方体の左の両線が測り棒のどの位置に来るかを見ます。測り棒の長さが基準の位置ですから、左側面の長さは 0.6 倍くらいとなります。同じように、今度は立方体の左右の両線の間の長さを測ってみます。立方体の左右の両線の間の長さは基準の位置より長いですから2回に分けて測ります。このように測り棒を持つ親指を立方体の右の両線に合わせ、測り棒の先端の点 A を覚えておきます。次に測り棒を水平に移動させ、親指の先端を点 A に合わせます。そして立方体の左の両線が測り棒のどの位置に来るかを見ます。測ってみると、左右の両線の間の長さは基準の位置の 1.4 倍と分かりました。同じように今度は立方体の上の面の高さを測ってみます。測ってみると、上の面の高さは基準の位置の 0.45 倍と分かりました。このようにどこかを基準の長さにして測る対象との長さの比率を調べます。次に今調べた立方体の形の比率を実際のデッサンの画面でどういうふうに写していくのかを見てみましょう。まず右側面の長さを写します。基準になる立方体の手前の両線を2等分し、2等分された片方を2対3の長さに分けます。これで立方体の手前の両線の下の頂点 A から点 B までの長さが
両線の 0.8 倍と分かります。その長さに鉛筆を合わせ、鉛筆を90度水平に回して 0.8 倍の長さの実寸を写し取り、右の両線を書きます。同じように左の両線も書いてみます。左側面の長さは基準の両線の 0.6 倍でしたから、先ほどと同じように両線の 0.6 倍の長さを測り、左側面に写し取ります。同じように立方体の左右の両線の間の長さを検討してみます。立方体の左右の長さは基準の両線の 1.4 倍でしたから、先ほどと同じように両線の長さの 1.4 倍の長さを画面上に写し取り、比率を確認します。次にモチーフが2つの場合も測り棒を使ってみましょう。紙風船と折り鶴をモチーフに測り棒を使ってみます。まず折り鶴の高さ点 A と点 B を基準の位置としたときに、紙風船の高さ点 C から点 D の長さの比率を調べています。次に紙風船の横の長さ点 A から点 B を基準の位置として、折り鶴の点 C から点 D の長さの比率を調べています。次にモチーフ全体の横の長さを基準の位置として、紙風船の点 A から点 B の長さの比率を調べています。次に立方体の両線の傾きを測り棒を使って検討します。このように測り棒を持ち、測りたい両線の傾きに測り棒を合わせます。そして測り棒の傾きを動かさないようにしながら、自分の視線とデッサンの間に移動させて、両線の傾きを検討します。カルトンを机に斜め掛けにして使っている場合、腕をまっすぐに伸ばすことはできませんが、測り棒の傾きが動かないように注意して、最短距離で移動させてください。何度かこの作業を繰り返すことで、立方体の両線の傾きを確認することができます。この図は立方体の上面の点 A と点 B の対角線の傾きを調べています。同じく対角線点 C と点 D の傾きを調べています。モチーフが2つの場合も任意の2点点 A、点 B の傾きをこのように調べたりします。また測り棒を水平垂直にして測り棒と任意の点との間の長さを調べたりもします。この図は水平にした測り棒を立方体の右の頂点 A に合わせて左の頂点 B との高さの違いを調べています。同じように垂直にした測り棒を手前の両線に合わせて上面奥の頂点 C との間の距離を調べています。2つ以上のモチーフでも水平垂直にした測り棒で相互の位置関係を調べます。この図は水平にした測り棒を紙風船の一番下の点 A に合わせて測り棒が折り鶴のどの場所を通るのかを調べています。この図は水平にした測り棒を折り鶴の一番下の点 B に合わせて測り棒と紙風船との間の距離を調べています。このように任意の点に測り棒を水平もしくは垂直にして測り棒が他のモチーフのどこを通っていくのかを確認することでモチーフ相互の位置関係を調べます。はい、皆さんいかがでしたか？今日は1、測り棒を使って形の比率を検討する。2、測り棒を使って傾斜を検討するのお話をしました。デッサンをするときにはモチーフの大きさや各部分の大きさの比率、また形の傾き具合を検討するのに測り棒はとても有効ですので、皆さんも測り棒を使ってみてください。ただここで注意することとして、最初は自分の感覚で書き、
その後に測り棒で確認するようにしてください。測り棒も絶対に正しいとは言えませんから、何度か検討しても何かおかしいと思うときは自分の感覚を優先させてください。彫刻家のロダンは、定規は自分の目の中に持ちなさいと言っています。また、実際にデッサンを始める前の準備編として、今日の測り棒による比例と傾斜の測り方についての他に、1、デッサンについて、2、デッサンに使う道具について、3、鉛筆と消しゴムの使い方について、4、一点投資と二点投資の考え方について、以上の動画を概要欄に上げておきますから、そちらの動画も見ておいてください。次回からはデッサンを始めます。第1回は立方体のデッサンです。それでは今日はこれでおしまいにします。また次回の動画でお会いしましょう。皆さんごきげんよう。